最後、緑さんね。もうこれほんと最後ね。俺をこうした張本人な。あいつでも八百長してたんじゃねえかよ。おい待って、冷静に考えたらさ、お前八百長してんじゃねえかよ。もしもし、緑さん、配信中です。はい、はい、今ちょっと LINE 送ったけど、後で見といてね。この真面目なやつ送ったから。なんで、LINE 送っ、なんで、緑さんは今喋ってくんないの？え、いいよ、今喋れるよ。今、じゃあ LINE 送れたの、さっき電話したけど、電話かったから。じゃあ、なんか言って。何を？ああ、加藤のこと？うん。うん、俺は他の奴らと比べて甘くないから言うね。あ、言って、うん、ああ、 100% お前が悪いよ今回。そうだね、女傷つけて2人のさ、うん、な、爆乳の AV 女優とあと幸子っていう女を傷つけてさ。みなさん、ああ、聞いて、ああ、それ2人できてもう1人いんの？もう1人いるの、うん、誰？ M だろ確か。そう爆乳の俺大体そいつ誰か分かったけどさ。知ら、絶対知らねえよ。え、情報部から来たんだよ。あ、そうなの、うん。うん。まあいいや、それはそのともかくさ、うん。で、行動もさ、今日タクシーで行くって言って行ってねえじゃん、京都。いや、みどりさん、じゃなくて、あの、幸子が帰ってくんの。え、戻ってくんの？うん。あ、そうなの、それで話し合うんでしょ？うん。うん。で、なんで寝ないの？なんで寝ないの？ずーっと配信やってんじゃん、狂ったように。うん、しちゃダメなの？うん、なんで？わかるよ、それは。どういうこと？あの、なんか変なくだらねえ女に振られて一生夜さ、布団かぶってさ、俺寝れないよっつってさ、そうそうそう、あの、慰めてもらったみどりさんでしょ。俺慰めてもらってないもん、今真摯に向き合ってんだよ、みどりさんと違って。ずーっと やりまくってるけどさ、うん、え、俺も確かに過去には AV 女優とさ、不倫したよ、うん、同じように、うん、ね、うん。で、その時は俺はもうね、離婚した。ほんで、今でもね、慰謝料払っとるわ、うん、ずっと、うん、うん。もうさ、うん、あの、許されると思うなよ、本当に。思ってねえってだから。な、思ってねえって。解明したからっつってさ、うん、甘いこと言って、で、加藤軍団のさ、なあ、うん、変な後輩がさ、俺もクズです、加藤さんについてきますとか言わしちゃってさ、うん、恥としろよ、本当にあれは。あ、それ、やっぱ擁護されない方がいい。当たり前じゃん。なんで擁護されてんの？お前のあのやってることが全部無意味になることに気づけよ、あいつらのやってることって。やっぱここは厳しく叱責するのが正解だよね。そうだよ。だからミドルさんにかけてんだよ。そうだよ、うん。誰も怒らねえじゃん、みんな加藤さん、加藤さんってこびて。まあまあ、言いづらい空気はあると思う。うん、うん、あの、繁盛みたいな顔になっちゃってさ、思っとるわ、うん、あいつらの反応が一番正しいと思ったよ今回。な見てて、誰みんなだよ、あの、君のさ、ゲーム実況者の仲間たちだよ。なんつってたっけ？いや、もう本当になんか喪服なんか着ちゃってさ、うん、ミラーして、うん、閲覧かき集めてさ、うん、みんななんかもう、しょうが加藤さんだったらしょうがないみたいな空気作ってくけど、うん、しょうがないことねえんだよ、俺は、うん、うん、ああ俺みたいになんなよ、本気で。あ、やっぱ、ミドルさんみたいになんな方がいい？不幸な人間、女を泣かしちゃダメだよ、やっぱり。やっぱダメだよね、ミドルさん。絶対ダメ。絶対ダメだよね。だから俺もさ、うん、そういうことがあったから反省してさ、うん、その、今ね、そういう、なんか変なおね、捕まらないように気をつけてるけどさ。ちょ、捕まってたじゃん、この前、19歳の女に。最近捕まってたやん。いや、まあ、それはね。つい先日捕まってたじゃねえかよ、19歳の女に。ほんで、なんか片っぽさ、おっぱい触ってさ、なんかほっぺぷってやってるやつ、俺見たよ、みどりさん。それだから、え、俺もじゃあ7年後、ああなるってこと？なんか、なるの？そう、だから、いや、今の時点でまだ若い、40歳になってないからいいけどさ、その時だったら遅いよっていうことを言いたいの。うん。あと後輩とかに気使わせない方がいいよ、せっかくさ、まあ、そうだね、加藤さんでるし、ね、ちなみに、ね、ちなみにさ、みどりさんがそういうさ、エビジョンと不倫したのって何歳だっけ？今から8年ぐらい前。39歳？39歳ぐらいの時？じゃあ俺みどりさんじゃん。じゃあそうだよ、俺みどりさんの道たどってんの今。ずっと俺のあの道たどってるから、だから危ないよって言ってる。こうなったらやばいね、みどりさん。俺やばいよ。だから本当に危ないよ。ねえ。今はまださ、そうやってさ、うん、その過去の実績があって、
ついてきてくるけどさ、うん、本当にそれを失っちゃうと、うん、あかんよ。確かに人と人の道と外れてるからね。そうだよ、外れてるようなことをせちゃダメだよ、うん、ネットでは隠した方がいいよ、うまく隠しちゃうよ。で、隠した方がいいってか、もうやらない方がいいよね。そう、うん、本当にね、こうやってちゃんとリスナーと向き合ってるのはいい、すごくね、逃げずに向き合ってるのはいいと思うけど。で、俺のさ、この選択はどうだと思う？なんかさ、スーツとか着てさ、すいませんでした、この度はって動画上げてさ、1ヶ月、2ヶ月謹慎してさ、戻ってくるのは間違いだよね。あ、そんな せんでいいよ。だよね。それはもうだって演技じゃん、はっきり。そうだよね、パフォーマンスになっちゃうよね。そう、パフォーマンスになっちゃうから、うん。そんなことする必要はない、全く。うん、だよね。堂々と自分の正直に生きれば、ね、それで理解する人が理解するじゃん。俺もだから、ちょっとようやくみどりさんの息に片足突っ込んでたわ。やっぱこういう時に、うん、やっぱ逃げちゃダメだなっていう。逃げちゃダメ。だよね。逃げちゃダメだよ。うん。向き合ってね。嫌われてても、もともとさ、うん、ニコニコっていうクズなところでやってきたさ、うん、男じゃないか。でもさ、みどりさん、俺ね、みどりさんの尊敬してること一個言っていい？みどりさんってさ、確かに人に嫌われてるしさ、ゴミだしさ、終わってるけどさ、俺人の道を踏み外すようなことしてないと思うの、みどりさんって。なんか、やっちゃうけど、ただバカなだけでさ。そう、俺悪意なくやってるから。そう、悪意なく やっちゃってるから、けど、うん、なんていうの、そういう悪いことしてやろうとはしてないじゃん。そうだね、人をなんか落とし入れようっていう、そう。言わないっていうのは分かるよ。結果として人を不幸にしてるだけでさ、それ俺分かってんのね。で、よくフォローするじゃん。みどりさん悪い人じゃないですよ、つって。うん。そう、それ分かってんの。うん。だから、そう、みどりさんを参考に、うん、反面教師にしながら、ちょっと頑張っていくわ。うん、そう、絶対それは思っといて、うん、本当に俺の道になったらマジで積むから積んで積んでるもん、うん、積むから。あ、分かった。仕事なくなって。そうだね、それが言いたかっただけ。ちょっと厳しい言葉になっちゃった、うん、いや、ありがとう、緑さん。こういう時やっぱ頼りになるわ、うん、ありがとう、うん、俺、はい、じゃあ絶対緑さんにならないように頑張るね。そう、こういう時こそに、うん、怒ってくれる人を大事にしてよ。そうだね、うん、うん、確かに、はい、頑張ってね。はい、ありがとうございました。はい、うん、はい、やっぱなんかこういう時はやっぱみどりさん頼るの。まあそうだな、そう、スタイリッシュヌーブとかビシッと言ってくれたじゃん。あ、そうだな、年齢って関係ねえんだよ。やっぱ言ってくれるやつは大事にしていかないといけないから、中途半端にかばったりせずにバッて言ってくれる人の方がいいんだよな。別に全員に言えっつってるわけじゃないよ。